東京都心の公園で子どもたちが稲刈りを楽しみました。うまい。こんなに取れた。収穫しているのは東京港区の芝浦公園の中にある田んぼで実った稲です。公園では2009年から緑のまちづくり事業の一環として毎年地域の住民が参加し稲が育てられてきました。今年の田植えは新型コロナの感染拡大の影響で住民の参加は取りやめとなっていました。持って帰るの？はい、じゃあ今度これ、お土産、お父さんのお土産。あいにくの冷たい雨の中でしたが、子どもたちは元気に収穫を楽しんでいました。収穫されたお米は後日参加した住民に配られるということです。